り得意ではないが、骨身にしみる教えをくれてやろう。サモナーズリフトへようこそ。ミニオン出撃まであと30秒。ミニオンが出撃しました。ファーストブラッドの者が死に、強き魂が新たな世界。魂を倒す。
方が倒されました。味方が倒されました。味方が倒されました。待ちわびてくれ。大切なのは何を持っているかではない。何を捨てられるかだ。敵を倒しました。我が神の慈悲を
を倒しました。我が名はイラオイ。味方がタワーを破壊しました。心も体も砕いてやる。敵を倒しました。シャットダウン。全があったなど何の意味もありはせん。味方がタワーを破壊しました。流れよ。味方が倒されました。敵を倒しました。敵を倒しました。海の藻くずにしてやる。
説教はあまり得意ではないが、骨身にしみる教えをくれてやろう。前よりさ、威圧感できたよね、前より。前より威圧感できてる。まあ、とりあえずちょっとバカオラとちょっと話すんで、続きます。ちょっと俺トイレ行ってるっていう手でしたから、トイレ行きます。ただいま、かけるね。神が目を持つはまださ、俺シャメ交換してないんだよ、バカオラとは。シャメ交換してないから、相手がどんな顔かね、想像つかないんで。サモナーズリフトへようこそ。リサちゃんって女なんで、それで行きます。ミニオン出撃まであと30秒。走らせて。聞こえます？大丈夫です。教えてやる。友情だよ。受け入れるがよい。はい。リサちゃん今緊張してる。ちょっと緊張してる。これ LINE で人と話さない？ミニオンが出撃しました。LINE は多いんですけど、電話が少ないんですよ。はい。緊張してる。はい。じゃあ俺のことじゃあまさかの。わかりました。じゃあ俺ってリサってこと？はい。何の動きだ。じゃあ今19歳です。あんた成人式？今度誕生日来てから20歳なんですよ。はい。
あ、それあ、はい。でもレンガルもでもいい街じゃない。あ、はい。レンガルって何が有名なの？てか今さ、思ってるさ、俺らアプリでは顔見てるけどさ、実際ラインアップちゃんと同じない。はい。だったら俺からも交換しよう。あ、わかりました。プリクラってさ、しかもどっちがいい？サムで。じゃあ、そしたらリサちゃんもシャメで。あ、サムと普通の方か。長け殺し何がある？チョークあ、リサ、プリクラの方だ。あ、プリクラの方で。プリクラ？はい。あ、はい。力尽きました。こんな反応され方楽しみだな。我が名はいや、言うわけない。ブロックされるから。じゃあ、どうすか、プリクラでいいや。プリクラで宣伝あったから。はい。無理ですか？左の端ですか？まさか一本で当てるの？あ、本当ですか？本当だよ。うん。正直誰がタイプなの？そうですか？左下？はい。マジで照れる。じゃあ、リサちゃんも見てよ。あ、はい。
まだ会ったことないんですよ。今ここでなんか友達と一緒に追加したみたいな感じなので、それは LINE でそうですね。でも今日は喋りました。味方が倒されました。むしろ俺を返してくれ。なんかうち見た目で判断しちゃうんですよ。はい。さちゃんも可愛いから、それは見た目で判断する。命、それすなわち嵐。いや、うちでも可愛い、自分可愛いと思ったことないんですよ。いや、それはその人が見る目ないけど、うん。俺が可愛いって言ってるけど、周りの人も可愛いって言う。可愛いって言う。そこで変わった心理があるから、だから気持ちが。今一緒敵のキリングスプリン。敵のキリングスプリン。例えば、やった人数まだ1月だけなんですよね。出会わない状況で、出してやる。どうやってバケてないんですよ。やってはいないんだ。やってもいないんですよ。だからまだバケてしたらいいんですけど、大丈夫ですね。やってて、何人やったかしてるんですけど、実はやったこともないし、だからどう答えていいのかがよくわかんないんですよ。やったことがない。なるほど、そういうこと男にね。愛を誓う。無理だ。男は皆もろすぎる。そう、すごい初めてなんですよ。そういうのって経験してみたいなと思う。もちろんあります。つまり、はい。本当ですか？でも、二十歳になってから、敵のドミネーティング。さっき二十歳になってから、そういうのはい。まだ見えるでしょ。はい。一人でやったのやつ。一人、電話ありなんですか？今やってる電話で。いや、電話じゃなくて、はい。タワープレイ間もなく破壊される。レジをやんないですよ。はい。電話で一緒に言ってくれるんだったら、やりますよ。なんでいたら、あれ、はい。
しました。あ、わかりました。敵のランページ。ダブルキル。日曜日あ、大丈夫です。マジであ、本当です。いいですか？全部来ていいこの女まずこの女軽すぎでしょ。まずしかも喋った感じさ、なんか売れて回ってないけど、もしかしてサブことやってんじゃない？大丈夫かな？怖いなって思ったし、味方のタワーが破壊されました。闇抱えてるわ、この女多分。闇抱えてる。この女だったらさ、いろいろ言ってさ、食られそうだからさ、最低とか聞いて聞こうかな、思い切って。何かってやる。この女言いそうじゃない？聞いてみるわ。今日見て。バカ女だから、でもこの女言いそう。まあ、聞いてみるわ。いやー、久々で楽しいね。久々で楽しいや、バカ女を成敗するのは。ただいま。あ、おかえりなさい。なんてごめんね。はい。うん。いやー、一人でちょっと一人で見てるわ。本当漏れる。じゃあ俺が行くか、そしたら。あ、はい。じゃあ俺が行くわ、そしたら。あ、待ってます。はい。味方のタワーが破壊されました。力尽きました。あなたのチャンピオンが倒されました。はい。え？あ、聞こえますよ。味方のタワーが破壊されました。中できる。あ、はい。ありがとうございます。海が戦を待ちわびている。告白されるんだね。そうなんですよね。何人ぐらい告白された俺以外。3、4人ぐらい告白される。ナーナヘンバラス、ナーナどうでもいい。行いで示す。まあ、ちょっといけた。ちょっといけんだね。はい。さあ、いや、なんか役書いてるよ。敵を倒しまあ、はした。い、すごい楽しみです。どうやって来るんですか？敵のゴッドライン。いや、どうすか、車かさ、どっちか迷ったんだよね。ポルシェでなんか聞いたことありますよ。ポルシェで行くから。あ、はい。周りが止まっているで。味方が倒されました。敵を倒しました。あ、はい。あ、わかりました。はい。敵のダブルキル。はい。敵のトリプルキル。じゃあまた話そう。あ、わかりました。はい。あ、はい。あ、ありがとうございます。愛してるとか言われてないの？この戦いがあ、終わったらやったことないんですよ。はい。お願いします。食べるから待ってて。味方のタワーが破壊されました。
defeat. でもこの子でも危ないわ。このやつでも危なくない？だって告白されてて、このやつが。このやつら取られたら嫌だもん。だってこのやつら取られたくないんだよ。よかったわ。待って、バカ女できるわ、電話。わかった。待って、なんかクミちゃんと女が、まずクミちゃんと女がさ、女のどんくらい釣ったんだ？なんかね、半年前ぐらいに釣った女の子で、クミって女、こいつ俺、あれ、さったってよ、俺。クミって女、バカ女。ちょっと話せるから、ちょっと電話しようって言ったら、できる、ちょっと待ってって言われた。これなんて、まさきって名前で釣ってんだよね。俺まさきって名前で釣ってたわ。この女には。まさき。半年前でしょ。まさき。まさきってどんなやつだったんだ？もう設定も忘れた。とりあえず話すからね。君のやつどう？さっきの女抱ける？どう？君の傷つけさっきの女どう？抱ける？抱けないどっち？さっきの女、正直。言って、正直。抱けるか抱けないか。じゃあさ、俺とそいつとさ、じゃあもう一回顔してる。どっち言ってる？俺、お前？マジで？おざっす！ありがとう。なんか素直にそこは嬉しいわ。俺の方マシなんだ。嬉しいじゃんって。別にバカ女いけるから、ちょっと待って。本当に。どうから気がつどう？俺久々のやってさ、どう？俺口下手になってないどう？うまい。久々の話したけど、女の子。まず今待ってんだ。できるよ、待ってんだよ。だからバカ女。待ってくるよ。いや、これどう？いや、でも実際聞いたらイケメンじゃなくね？言うて。これ実際イケメンじゃなくね？よくさ、いる顔でしょ、こいつだって。思わない？ちょいさっか。いや、ちょいさっか。説教はあまり得意ではないが、骨身にしみる教えをくれてやろう。だけど俺がライルは、なんで俺あんなでかい発言してしまったんだこれ。青なんて素直に喜ぶね。往復でそう7時間だよ。キャッチ往復で7時間だぞ。わざわざだってバカ女のために時間とお金を稼いで行くんだぞ。バカバカしいでしょ。さっきの女ごときで行くんだぞ俺。もったいなくね？君たちに時間とお金捧げたこと全然俺マシだよ、マジで。なんであんなことにお金も時間も使わなきゃいけないんだよ、マジで。感覚せえな。本当ね。いや、それは喜べないっしょ。喜べるわけねえっしょ。いくらかかんだよ。軽く2万ぐらい飛んでいくよ。軽く2万ぐらい飛んでいくぞって。往復で。マジで。いや、この、待ってばいい。いや、なんだろ、この時間待たせて。マジで。あと5分って言われた。オッケー。あと5分って言われた。バカ女に。バカ女に、あと5分って俺言われた。時間指定された。電話できるように待ってるって言われて。さっきの方話すことないもんだって。ミカちゃんって女行ってみるか。しかもさ、前
前姉ちゃんから来たら姉ちゃんから来た LINE 俺さ見てるけど、これ俺姉ちゃんから来た LINE ちょっと見せるわ。顔はさらさないけど、これ来た姉ちゃんから。これ前俺見せたじゃん。これこれね、これ俺が3日か4日ぐらいに LINE した。これわかる？ほら、明日ぐらいで帰ろうかと。配信とかするから嫌なんだけど、白井を約束する。お姉ちゃんに連絡してまず聞いてみたら、分かってなんでお兄ちゃんなのって言ったら、うちらだと約束破れてばっかりで裏切られてばっかりだから、裏切りとは口先ばっかりってこと嘘ついてばっかりじゃん。来たの姉ちゃんから。何の嘘か分かんないんだよ。俺覚えないんだよ。何の嘘これ。なんで嘘って言われるの姉ちゃん。嘘って言われた。ないんだよ、記憶が。どういうこと？なんか姉ちゃんさんに嘘ついたもん。待って、クミって女が来た。もしもし。もしもし。はじめまして。しかも。ごめんね、いきなり電話なんか。大丈夫サモナなんかしてたーズリッの？プへようこそ。ちょうどさ、仕事から帰って自慢してたからさ、電話できたらって言ったもんなんだよね。あ、そうなんだ。今仕事中だからちょっとしたらミニオンいいんだけど。はリーチまであと30秒。でもガールズバーに。ガーリーバーなんだ。まずいですよ。僕な。あ、それが来てないってことね。うん。名前なんて言うの？書いてあったらさ。クミでいいの。抗わなければじゃあ俺何も引きずり込まれよう。うん。オッケー。まさこね。まさこね。ミニオンが出撃しました。照れみたいなのやってくれ。いや、今わかんない。俺あんまさ、それあだ名言われないからさ、もう使ったんだ。基本見えて言われるんだよな。これさ、なんだっけポケモン？これウィンウィンディ？誰かに答えない。海は穏やかディ犬みたいな感じだ。だが人の欲望がポケモンめっちゃ好きなんだよね。あ、そうなの？うん。今の最近出たポケモンとかやってたりしない？うん。いつまでやってたポケモンしわかんない。あれはレッドとかやってた？ピカチュウとかさ。私に勝てない流れよ。でポケモンのキャラクターが好きなんだっけ？何が好きなの？リザード。クミの今のフォーム画面見て。リザードだった。リザードとリザードだった。クミ書いたの。うまくね？うまいじゃん。前他にポケモンいろんなの書いてあった。うまい。いろんなの書いた。なんだよね。何？力尽きました。わうわ、デザイン。見られる。あんまり人に見せないから。寒い。寒いからね、中入るな。そう、外じゃないとできないから。大丈夫かなと思ったら結構寒かった。明日仕事？私は死してなお流れ続ける。仕事？あ、そうなんだ。ファーストブラッド。一緒だよ。駅前。今へ？近いの？俺高麗に行きました。うんうん。高麗。高麗町ってとこに住んでるの？山の近く。知って
けどなんか敵を倒しました。結構ライフルとかで味方が倒されました。結構ライフル今中学校って言われたら気まずすぎて切ろうかと思ったけど違う中学校だから言うけどこっちに引っ越してきたのなんで話しに来たの家借りたところなんだけどでさ、来てるの？一人で入ってもらえるんだよね。なんかもらえたの。だってもらえたって言われて、今めっちゃええと思った。ホライトンどこらへん？成功だって。でも若い人見たもんな。味方が倒されました。だけさ、自分が可愛いし、声も可愛いから、なんか持ちそうだね。いや、全然、通ってるし、取悪くないし、ナイス。敵を倒しました。ナイス。人来る人見えないっつってる。見せないようにしてるからね。死んでるのか言わないけど。家のとりあえず、7ケイバラス7度どうでもいい。見てもらう。じゃあ、オッケー。じゃあね。流れよ。入ってるわ。マジか。敵を倒しました。あ、そら死ぬんじゃない？敵を倒しました。
かりどうまたくれて心配になってる敵を倒しました。大事なのは真実。そしてバーベキュー。明日はこれマッサージのそうだなどこ行くかな明日スノボとかやりたいなスノボスノボできっかね俺のスノボの手前にしたいなできっかなスノボ配信できっかな明日も俺休みだ明日もやってあさってからだからキリングスあれは行かないボーリングはボーリング登ってる登ってんだったらやりにくいじゃあボーリング行っただからさつまんないよでスノボは俺さ自信あるん味だけど方がタワーを破ボーリング壊しまはした。下手だからつまんない流れよ。スノボねいやースノボできたいまあとりあえず明日はまあマッサージからアップ取って俺の人脈で俺の人脈でアップ取って頑張るからまあとりあえず1月ねこの速さはそうだありがたい。次もいいし終わりねまた明日だわ明日またお疲れ様ですお疲れ様でしたじゃあね、お疲れ様でした。恐れる。疲れる。味方が倒されました。またバカ女もつっとくわ。じゃあね、あとコミュニティとか気になった人排除します。アンストッパブル。みんな。いやー、今日も一日お疲れ様。マジで。今日も一日お疲れ様。いや、死んじゃうさー。なんだろさー。プレゼント当選が決まったんで、どうなってる一人一人ね、返してもらいあと秘宝なんですけど、勝負ちゃんに評価されましたね。変身回復。おはようと言ったんですけど、回復します。もしかしてあ、敵を倒しました。考えておくから、もしかし味たら、方が倒されました。なんか、お前の愛をかませない。今日さ、チョークちゃん、俺でも俺ね、思わないだって、敵を倒しました。あんな感じだったのに、だって俺の名前で送ってくれた、カラオケも30分って、これさ、言ったのに、じゃあ2時間ぐらいがいいって自ら言ってるの。わかる？相手がさ、2時間提示したんだよ。いくら暇つぶしに来ても、2時間俺と一緒にいたいって言うのわかる？ねえ、2時間一緒にいたいって意味でだって、相手がだってさ、2時間がいいって言ったんだって、俺は思ってないのにさ、わかる？ねえ、だから、一緒に死んだいって言ってるの。つまり、もしかしてさ、リオンってバレてなければ、ワンチャンさ、
ペアいけたかもしんないんでね、本当に。ワンチャンオペアいけたかもしんないんだよ。マジで。あと一個でオペアいけたかもしんないんだよ。いやまあでも、アイちゃんが、もしかしたら会えるかもしれない。もしかしたらアイちゃんと中に会えるかもしれないんで、俺、白尾に敵を倒しました。仕事終わってでも、白尾には、もし会えるって言ったら、とりあえずね、ゆうちゃんとかと聞いて、それ勝ちます。一人見ようか。味方がタワーを破壊しました。今部屋。いや、周りの声、YouTube 見てる YouTube。そう、iPad の YouTube。龍が見てる。私。それが、なんか、見てる人が多いんだよ。めっちゃいいよ。名前これ何？私の様。たまたま、なんかないかなと思って、僕はシュークリーンじゃないってこれにしただけ。敵を倒しました。いや、大丈夫。普段こっちよ。敵を倒しました。土木とか解体じゃないと。土木やってるよ。そうだよ。何？まだいい。俺も同期ではないんだけど、足場やってる。物というのは必要な時にだけで。そう、だからスパーとかもやってるし。じゃあ結構さ、力変わるんじゃない？力は結構あるよ。こんなにしてもあると思う。もしかしたらやばい、俺負けるかもしんねえ。力で。いや、そこには勝てないわ。実際さ、そういう我が神はよそほど優しくない。まだ始めたばっかだよ、今まで伸びがやってたから。海はやったの？うん。なんでさ、その力仕事とか外仕事が大好きなの。あー、そういうことね。そういうこと。いいことじゃん。キャバクラとね、なんだっけ、ガールスパ。ガラスバカ。一応、俺もね、味方がタワーを破壊しました。そうなの？顔が細くてかっこいい。プラッ！敵を倒しました。 U23 今年23になったのじゃああ、一個違う平成6年だよ。てかさ、今思って、俺ら写メ交換しないじゃん。写メ交換しよう。いけるいける。多分いいよ。
おいわしらエリックなんじゃん。ユディをちゃん付けしなくていいよ。はいよ。ユディよ。じゃあまだ分かったよ。味方がタワーを破壊しました。言うから。キリングスプリー。この女さ北海道だったら安泰いけるぞ。頑張るわ。喋った感じはまず第一一歩クリアだからあえた第一一歩クリアで褒めて色いい感じだからちょっと粘るわ。ランページ。ナイス。可愛いじゃん。従え心のなんかさそれだよ。歓喜だって感じは嘘。普通に可愛いんだって味方がタワーを破壊しました。可愛い味方がインヒビターを破壊しました。なんでが6ヶ月。そうだよ。離婚はしてるけどね。海をもくずにし4月。最近さ回復しなよ。親だね。解説するよ。いやでもさすがにさ離婚原因離婚理由？海は母子供面倒見ないし、我らは嵐働かないし。いい人だったの？そうだよ。働く。子供なり絡ませてその上に産ませてニートなの。そいつはそうだって。最低な男だな。最低な男だな。最低だよ。ビクトリー。そうそう。マジか。大変だね。大変。でもさ、ゆうちゃんさ、喋った感じさ、なんか性格良さだし、すぐできると思うよ。次のパートナーが。性格は言うどうふん。あ、WCT か。喋った感じさ、なんていうかな、純粋で、素直な性格だよ。ああ、それは間違いないと思う。だって間違いないだからそこは認めるんだ。だからそれで、なんていうかな、なんか俺からして、助けたくなるんだよ。助けたくなる。そういう、なんていうかな、面倒とか見たくなる感じなんだよ。見てほしいわ。見てほしい。俺でもいいの？もしかして。いや。いや、なんでもない。言えない正直。いや。でもぶっちゃけ俺タイプじゃないでしょ。俺のタイプじゃないっすね。サム見せてよ。あ、分かった。じゃあ、見てなかったらごめんね。あれはい。ないよ。見ていいけど、かっこよくない？なんか可愛い顔してる。こんな感じよ。めんこい顔してる。めんこい。なんか、テレビやって、嬉しい。やめて。住みどこ？俺住んでる。俺北海道。あ、北海道は一緒か。じゃあ札幌とかってことか。ゆうちゃんだ。いいよ、帯広。帯広？俺、帯広行くんだけど。そうなんだ。札幌結構遊びに行ったよ。飽きるぐらい行った。もうない。すすきのも行ったし、ラウンドマンも行っ
それいくつなの？そうなんだ。ゆうちゃんとなんかさ、俺喋ってたけどさ、どうなの？まあ、年上は好き。見た目も説教はあまり得意ではないが、骨身にしみる教えをくれてやろう。自分の声嫌いだから、なんで、やっぱ、なんか、ドブみたいな声してそうなんか、だから、なんかもっとかっこいい声。いや、声とか言うの全然気にしないんだけど。俺もさ、よく低くない？それ光ってますか？だから、なんか甘えられたりしたらさ、だからその声で、もしマナーとか言われたらさ、僕が、くれたりできる。やだ。やだ。やだ。恥ずかしい。恥ずかしい。かわいい。いやいや、照れるわ。なんでなんですなになにしてほしいわ。もなんかでもさ、うお前、めっちゃかまってちゃうんだから。マジでかまってちゃうんですけど、そうなの？だからかわいいね。もうね、かまってかまってかまってってうるさいくらい。マジでなんかつくわ。つまってるのもやった。なんかさ、やっぱ土木関係とか働いてればさ、なんていうか、やっぱ男が多いからさ、やっぱ出会いとかってあんまないでしょ。そうだね。でもうちの家族、女うちで3人とかな。それでも家族でやっマジそうすげえじゃん。妹2人妹もやってるの？やってるよ。かっけえ。ね、いいよね。すげえな、頑張ってるね。頑張ってるよ。すげえ。ゆうちゃんはさ、どんな人がタイプ？どんな人がタイプ？どんな人がね。いや、これもう落ちたっしょ。これも落ちたから、もうさ、これさせるわ。これさせて、ワンチャンさ、土日会いに行くわ、俺。土日会いに行きます。これは勝ち確。いけそうな気がする。なんだろう。まあ、浮気しないでしょ。嘘つかない。優しい男も優しくて、思いやりがある。ああ、なるほどね。やっぱ大事やね。あとリーダーシップがある。リードしてやるよって。いや、俺結構ね、俺結構ね、なんていうかな、そういうなんていうか、リーダーシップあるから。結構なんか職長やってるんだよ。何？職長。あ、そうなの？だから、その、下の人をまとめる役やってる。へえ。あと、なんつってた今。あと、なんて言ったっけ、ちょっとね、仕事ができる人と、仕事ができて頑張ってる人が好き。やっぱそういうの大事だよね。あと、一緒にいて楽しい。とか、あと子供が好きな人。俺子供好き。子供はね、可愛いからね。いや、俺もさ、ちょっと話変わるけど、一時結婚考えた女の子がいるんだよ。そうなの？でも、結婚入籍する3日前ぐらいに、いきなりさ、別れようって告げられて、嫌だったんでね。しかもそれ、つい1年前ぐらいの話で。だから、なんていうかな、俺もそろそろ、そういう真剣になんか結婚できる相手探してるから。そうなんだ。もしかしたら今ちょうどいいかもね。いい人いなかったの？友達と。さもなかった。俺ってあんまさ、なんですか、女の子に接する機会がなかった。そう、お伝えした。なんかやっぱ100
ナーズリフトへようこそ。なんか、ゆうちゃんが興味ある。ゆうちゃんが興味ある。ミニオン出撃まであとみんなそう30言うよね。じゃない。あ、しまった。なんや。喋んないし。なんか、やっぱ喋ってて楽しい人と話したいみたいな。みんなそれ言うわ。食にも戦にも共に喜びがある。ゆうの友達告白してきた人。ミニオンが出撃しました。いや、みんな断ってんだけどさ。やっぱなんかそれはなんか顔がタイプじゃないから僕は。いや、年下。下なんで。学べ。さもなくば滅びるのみ。あ、なくなってる。子供下にいるよ、やだ。あんまり電話とかで甘えるとか得意じゃないけど。ゆうちゃんとか、興味だけ。俺もさ、そうなの？うわ母ちゃん。母ちゃん。母ちゃん。うんこもらそう。きつい。日曜日の日はね、もう寝ないんだよね。土曜日の夜とかは忙しいから、ここに魂を試す。夜前乗りしていくんだけど、もう。土曜日の夜まで仕事終わった後だけど、でもどこ行くんだ？カラオケおいしい。カラオケで。ファーストブラッド。最高だ。探して再来週とかは無理なの？来週、そう、収録前だから。急に明日給料日だからさ。そうなの、言う20日なんだよね。だからお金を俺が返すから、うまっ。やだ、なんか出してもらうのだけ。気使うの。いや、気使うでしょ。いい戦いだ。失敗したことん？なになになに？一人の男に愛を誓う。わかったよ。男は皆脆すぎる。いいよ。あ、敵を倒しました。どんじゃん。女の子もうちょっと来るかもしれない。あ、いいよ。全然友達来たらいい。友達とかなんか来るかもしれない。もし来なかったら、俺とゆうちゃんで行きたいから。ただいま。もし俺がさ、
味方が倒されました。味方が倒されました。分かったよ。敵を倒しました。仕事してたのやってことないから。なんだかな。何時頃着く？夜何時頃が着く？敵を倒しました。仕事はするのが5時だから、家に着くのが6時過ぎ。ご飯食べたりね。じゃあ夜6時から10時はぐらいになる。敵を倒しました。やばい。今プロこれか。来て。俺初代のマジスタだよ。初代。初代？命は短い。やばい、来すぎたらやばい。の時間などない。ちょっとほら、来すぎたわ、ちょっと調子こいて。やばい。まあいいや、もうそう。車とか好きなの？車セダン好き。セダンセダンってかっこいいじゃん。俺、それさ、乗りたいんだけど、セダン。崇拝などというのは弱い神が求める。ちなみにさ、ゆうちゃんはさ、ゆうはさ、守ってる。でも私まだできてないからね。味方が倒されました。敵を倒しました。敵のキリングスプリー。そう。前のカメに突っ込んだの。レイクない状況で。元が上がる運転手そう、隣でも事故やって、引きずられて、マイクがあ、対戦になるぐらいひどかったから。やばっ。大きなことしなかったの？大きなことしなかったの？大怪我しなかったよ。じゃあいかんで俺取っちゃう。電車で行くつもりなんだよ。なんで？もしかしたら結構しない。だからもし借金だった場合は電車で行ってるけど、もしそれがなかったら何ノーマル？車とか行ってる。ノーマルなんだ。ちなみに俺たちがさ、改造して、お前さっき捕まってたの。そうなの？改造はかっこいいなって思った。そうなんだ。何？黒のノーマルの初代。何？ユースリセオサンバルです。色のサンバルです。
ラッシュ。しようか。なんか、あれだね、なんか、なんていうかな、車知らない、詳しくないって言われては、ドリフトしてるから。ちょっとトイレになるんで、この入ってください。ちょっと今、ちょっとこの子を過ぎてトイレになるから、この入ってください。マジか。ドリフト私は死してなお流れドリフトとか行くよ。あー焦げた。そう、怒って服に10点した。大丈夫大丈夫。敵のランページランページ。大丈夫。大丈夫。抗わなければ波に沈むよ味方が倒されました。何を見てこいいよ。しないけど結構厳しい。うちの親も結構強い。物というのは必要な時にだけ持つ筋べき肉は半端ないよ。男の筋肉あったら。いや、そんなにはないけど、握力40以上あるんじゃない？女の子でそんくらいあるの？あるよ。U で30とかだと。仕掛け。やばシャットダウン。さあ始めよう。味方が倒されました。全然敵を倒しました。やべえ。来ますよ。来る来る。いいお風呂まだ入ってない。敵のアンストッパブル。まだ入ってない。ご飯は食ったけど、お風呂まだ入ってない。
とはむごいもの。ちっちゃいよ。これ58歳。ワンサン来た。あ、当たっちゃった。マジか。あ、マジか。あ体重ね、50キロいってないよ。そう。だから体重もうちょっとあってもいいって感じ。ー、ソーリー。スタイルは普通かな。我が神はよそほど優しくない。身長高い方が好きだけど。あ、赤く気忘れた。でかいやん。ウルト帰ってくるの早いね。158キロ。変化がなければ我らの中に眠る何かが目覚めることになる。158キロで言うわけない。勝ったブレーキがあったな。大事なのは真実。味方のタワーが破壊されました。8時開始だから7時20分前に思い出てる。味方が倒されました。敵のキリングスプリーン。頭に現場はまあまあって理近い。解するものよ。やれ。味方のタワーが破壊されました。いいよ。味方のタワーが破壊されました。いいよ。ジェイス開催。あー違う。我が神は平和など望んでおらん。何？まだと？やだ。まだと出てまだと。おい、まだとって呼んできたからまだとって言った。えゼロですよ。2個かよ、すごいな。うまい。やだ。敵を倒しました。いやー、うまくやった。敵のランそうでいや、絶対無理だ。いや、なかなかね、落ちないやつだから。わかんないよ、そんなもん。やっぱその場の、やっぱあるでしょ。味方が倒されましこれた。は、落とすよ。バいや、カす無理だと思う。いい落とした人いなかなかいないから。ほんと。あじゃあ、もし、俺が聞いて、うん。海は穏やか。だが人の欲望がそれをー、はあ。いいんじゃない？そうなった場合には、俺はさ、幸せ。
歳って若っ。マジか。あ、マカがいる。私。敵のアンストッパブル。やべえ。まあその時やってる。ああ、びっくり。味方が倒されました。また LINE するね。餌も電話してくんないってこと？味方のタワーが破壊されました。もちろん。俺が来るって嫌だ。いや、ユウも黒行くから。全てのものは無に帰る。味方のタワーが破壊されました。いいの選ぶ。なんか嫌だっていう。いいの。やだ、人とは。恥ずかしい。みんな生まれ敵のドミネーティング。全然ダメだお。はいよ。大丈夫。もし俺が LINE したら分かったよ。バイバーイ。はい。命とは果実の甘さと戦いのもの。味方が倒されました。殺す。敵のフロストライト。いやーでも今回強かったわ。いややっぱさ、言ったじゃん。褒めれば落ちるって。わかる。それ出会い系の女は褒めれば落ちるんだよ。味方のタワーが破壊されました。ちょっとさ、なんか自分の俺そうだったけど、引っ張ってよかったわ。よし。あとはこの子土曜日まで引っ張って土曜日の夜会いに行くわ。味方のタワーが破壊されました。会いに行きます。ディフィー初代マジスタってさ、こんな感じなの。見てみていい？初代マジスタ。俺さ、なんかさ、オラ吹いたけどさ、わかんない。どういうやつなの？調子こいな、初代マジスタって。調子こいてしまったけど。どれ。セレシオじゃん。あ、これか。マジスタってクラウンなんだ。めっちゃ軽く言ってるやん。待って、マジスタってクラウンなの？マジでマジスタって。クラウンとマジスタ違うんじゃないの？こういうやつだって、マジスタ。初代のマジスタ。こんなかっこいいの？俺こんな車持ってないですね。ほら吹いたけど。俺待って、俺こんな車持ってないしさ、免許持ってないのに、なんであえて勝手にさ、俺が免許持ってるのなってんのって。俺免許持ってなんて発言してねえじゃんだって。ねえ。マジか。いやー、とりあえず立ち飯いらっしゃい。じゃあ立ち飯出たんだね、今思って。いらっしゃい。マジか、とりあえず待ってね。次の女行くわ。次の女もね、なんかね、いるんだよ、次の女。次の女ね、ちょっと待ってって言われてるから、違うよ。次の女さ、なんか札幌の女で、これから飲みに行きましょうって女がいるんだよ。この女。だから、LINE 交換できたら、ちょっと飲みに行くわ、この女と話して。なんか飲みに行ける人募集みたいに言ってんだよ。だから、食いついてきてるから、ちょっと真剣にやりとりしろ。よし、真剣にやりとりするわ。待ってね。翔子行けって。いや、翔子はもうブロックされてやもうこれ。いやー、なんで俺ブロックされるかね、翔子にマジで。
なって会いたいな。あとさ、アリスちゃんって言ったじゃん、アリスちゃん。アリスちゃんからこの LINE 来たんだよ。待って、見せるから、アリスちゃんから。アリスちゃんからこの LINE 来たんだよ。昨日本来は会う予定だったんだよ、アリスちゃんと。待って、アリスちゃんと会う予定だったんだけど、こんな電話来た、待って。こんな LINE 来た、待って。昨日。見えるかな見えるこれが俺。これが俺ね。これ緑のやつが俺ね。これで、昨日さ、前さ、その、待ち合わせ場所とか聞くために電話しようって言ったのに、電話、っていうか記録つかなくて、これね、いきなり来たの。電話できない、電話無理って。できない。なんでこれそう来たんだよ。今日は来ないのね。なら、さや寝るから、連絡来ないって無理なことでしょ。キャンセル来て、いきなり嘘つきだねって。来たのか嘘つきだねって。許してって言ったら、やだ。嘘つきの人大嫌いって言われたんだ、最初。嘘つきの人大嫌い。でも、ごめんなさいって言ったら、大丈夫ねって言ったって。わかる？大丈夫ねって言ったって。こうやって来た。これでありがとうっつって、いえいえ。本当は電話したかった。なんでって。声が聞きたい。癒されるからさ。癒されるって嬉しいわって。わかる？顔もタイプだよ。だって、顔タイプだとこんな顔があって。こんな顔